ソデカサルカニ合戦。その言葉は理屈としてはめちゃくちゃ正しかった。カニ軍営は防衛に不安を抱えていた。第七カガラはあまりにも広く、機動力のないカニ軍営ではすべての区画を守ることが難しかったからである。カニ軍営はこの申し出を受け入れた。それは利害の一致からでもあり、善意からでもあった。カニ軍営は柿を守るために猿を招き入れた。この時、誰一人として疑ってはいなかった。恩をあだで返されるなど、思いもしなかったのである。